この男性、まさに発想の天才。身近な材料を使って火力抜群の自作ストーブを作り上げました。まず、スチールパイプの底に穴を開けて空気の取り入れ口を溶接。鉄筋を使ってストーブの高さを測り、パイプを切断して順に接合します。中間部には2つのリングを溶接し、内部構造を強化。次に円形の鉄板に穴を開け、曲げた鉄筋で蓋を固定。その上に鉄棒を格子状に溶接して、鍋などが置ける台座も完成。空気口にはバルブを取り付け、火力調整も可能に。いよいよ点火テスト。強力な火が立ち上がり、卵もすぐに調理できるほどの熱量。簡単な材料でここまでの機能性。まさに実用 DIY の極みです。あなたもこんなストーブ作ってみたくなりませんか？